どうもサラマッチョです。今日は胸のトレーニングを普段通りやっていこうと思います。ですのでホームトレーニーの方で一緒にやってみようかなという方いらっしゃいましたら、ぜひ一緒にやりましょう。ジムに通われている方、一緒にやらなくていいですよ。先にメニューを紹介しておくとですね、バーベルベンチ、インクラインのダンベルプレス、ダンベルフライ、この3種目です。それではやっていきましょうか。 Here we go! はい、それでは1種目目のバーベルベンチなんですけども、私はちょっとお尻を浮かしてデクライン気味でやった方が肩が楽なので、そういう風にするんですが、フラットの方がやりたいという方は全然フラットのベンチプレスでもいいと思います。でウォームアップの最初の重さは本番セットの半分の重さ、私は本番セット今100キロでやってますので50キロですね。これをまず10回やります。私の普段のやり方としては、下げるときはちょっとゆっくりめにして、しっかり胸が伸びているというのを感じながら下げて、上げるときはリズムよくボンと上げる、スードンスードンという、こんなリズムでやってます。で次2セット目なんですけども、今から3分ぐらい休憩をとって、本番セットの 70% の重さですね、私であれば70キロで10回やります。では3分経ちましたので、アップの2セット目いきましょう。これでウォームアップは終了です。5分ぐらい休んで本番の100キロへ参ります。さあ、5分間休みましたんで、今から本番セットに参ります。本番セットの前に重要になるのがこちらのネットピックですよね。前回何回できてるかですね。このデータベースによりますと、前回この100キロ5回できてますんで、今日は最低でも5回、最高でも5回、最高は6回かぐらい行きたいですね。前回の記録を上回っていく。それでは本番行きましょう。はい、本番セット終了です。血管ぶち切れるかと思いましたけど、ギリギリ6回上がりましたね。では私はこのベンチの場合は6回できたら重量を上げるようにしてます。ですので、次回は105キロですね。おそらく105キロが4回とかぐらいになるんじゃないかなと思われます。で1種目目のベンチ、これにて終了です。それでは2種目目、インクラインのダンベルプレスをやっていきます。テンションが高いって、そらそうですよ。私この種目一番好きですから。
1セット目なんですけども、本番の 70% ぐらいの重さで10レップやっていきます。まあ、これ、ウォームアップいらないかなとも思うんですけども、まあ、私は念のため、肩を言わしたことがあるので、まあ、念のためウォームアップを入れてます。即本番いける方も即本番でもいいかと思うんですけども、まあ、私は30キロで10レップやってから本番に向かいますよ。でインクラインのダンベルプレスの時に気にしてることといえば、まあこのまま下ろした時にしっかりと伸びてるなっていうのを確認してからズドンと押し上げるっていう感じなんですけども、まあ上げる時に、まあ、気持ちちょっと内側に寄せるかなぐらいですね。しっかり伸ばしてちょっと内側に向かって上げていく、まあ、それぐらいで、あとは特に気にせずズッコンバッコン上げてます。それではこれも5分ぐらい休憩をして本番セットに参りましょう。はい、それでは本番の45キロに参ります。これもこの1セットだけで終わりますんで、しっかりと力を使い果たして終わります。で、私はこの45キロをやった後にすぐに20キロに持ち替えて限界までプレスしてます。で、ここでも重要になってくるのがこちらのナットピックですよね。このデータベースによりますと、私の前回のインクラインダンベルプレス45キロが7回上がってるんですか。いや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 、じゃあ今日は最低でも7回を超えると、うん、なかなかプレッシャーをかけてくる過去の私ですよね。行きましょう。スさあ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 行きましょうかね。45キロが7回で、20キロが12でしたかね。そうですかそうですか。まあ、前回と記録は変わらずということなので、
ちょっと悔しいですけどね。まあ、しっかりと前回の記録をキープできたということで、まあ合格でしょう。なわけないでしょ。前回は、前回じゃない。次回はね、もう必ず8回できるように頑張ります。これでインクラインのダンベルプレス、終了です。はい、それでは最終種目、ダンベルフライに入ります。で、セット数は2セットやります。回数の目安としては10回ですね。で、今日は 17.5 キロでやるんですけども、まあ、やり方なんですが、私の場合はフラットよりは少しデクライン気味にした方が肩が楽なので、まあ、腰を浮かしてちょっと斜めになるようなデクラインにしてやるようにしてますね。で、動く速度は結構ゆっくりです。で、まあ、ゆっくりする理由なんですけど、まあ、私はこのフライはゆっくり動かないと伸びてる縮んでるっていうのが意識しにくいのでゆっくりやるようにしてます。ではやっていきましょう。ちょうど10回でしたね。いやー、これね、気持ちがいいんだわ。こう伸びて縮んで、あ、伸びて縮んでが気持ちがいいんだわ。これもですね、3分から5分休んで2セット目に参ります。それではダンベルフライ2セット目に入りましょう。泣いても笑ってもこれが最後のセットですからね。しっかりと追い込んで終わりましょう。これにて胸チュレ終了。はい、ということで本日は胸のチュレーニングをやってきました。で、昔はですね、結構その一つの種目に対して3セット5セットとかやってたんですよ。で、そうやってるとどうしても肩を痛めたりしてたので、どうにかならないものかなと思って、まあ、今のこの本番も1セットだけでもうがっつり追い込むというやり方にしてから、
まあ、怪我もそんななく、扱う重量もまあ伸びてきてますので、まあ、今の私にはこのやり方が合ってるのかなと、そういうふうに感じてます。でもちろんね、皆さんの中でもっともっとセットをやってどんどん体が大きくなってるという方たくさんいらっしゃると思いますので、まあ、そういう方はそれでいいと思うんですよね。で、まあ、もしね、その怪我とかでセット数できなくなったりしたら、まあ、こういう私みたいなやり方もいいんじゃないかなと思いますよ。それでは本日もありがとうございました。いやー、胸チュレって楽しいよね。